架空の偉人列伝第79話、初めて船を作った人、ニア・トール。彼は向こう岸を見ていた。ただの木材を削り、水に浮かべ、そして誰よりも早く流された。だが翌朝、彼の木片が反対岸に届いていた。子供たちはそれを集め、形を真似た。今、彼の名は港の碑文にこう刻まれる。誰より早く、落ちて、届いた人。次回は、人類最後の紙の本を出版した者の話です。